ちょっとさ、出てってもらえない？さっきから。ねえ。はい。ここ勝手に入ってきていい場所じゃないから。出て行きなさい。今。なんか音もすごい。大丈夫ですか？いや大したことないし、泥棒がすごい集まってきちゃってんだよな。あ、この空間に。どうしただ多分ね、はい。まあもちろんこういう心霊写真があるっていうのもあるけど、はい。本物のもっとすごい写真が混じってる可能性もあるな。あ、この中に。ちょっともう一度ちょっと気引き締めてそうですね。やってった方がいいかも。はい。うん。